ああ、物売りの車が来てます。よくある村にこの移動販売の車が来てますね。ドラゴンフルーツ、卵、みかん、マンゴー。あ、マンゴーあるな。ぶどうもあるし。あ、僕の大好きな菜の花ありますね。ぶどうがある。いくらすんだろうな。高いだろうな。女の子が登ってます。만무왕 타고ライあ、キロ箸。マンゴーは1キロ50バーツだそうです。ちなみにこの黄色い麺美味しいと思います。黄色い麺もあります。このナスもかなり美味しいんですよね。キャベツ、白菜、スイカ、電毛タオライ20バー、スイカが20バーツです。このちっちゃいんだと普通、まあシーズンによるんでしょうけど10から15なんで20ちょっと高いですね。メロンもあるけど多分甘くないですね。メロンか、あとみかんか。次の村ではどうだろうな。買わないでおこう。